こんにちは。現金輸送車、日銀の現金輸送車マニ34を作るということなんですが、昨日いろいろ試験をしてみたらですね、純正の台車、これですね、これとてもよくできているんですが、実際に車台を乗せて転がしてみるとキルキルと音がするんですね。まあ、私の組み立ての精度が悪いのか、それとももともとそうなのか。でもまあマニ34は、最後尾にしれっとつけて、それで北上させたいと思っていますので、台車の転がりがキルキルとするようでは やや心もとないということで、付属の台車からですね、イモンの台車に、安定のイモンの台車に振り替えるということにいたしました。イモンの台車なんですが、もう転がりは申し分ないですね。もう鬼のような転がりです。こんな感じですか。あと付属の台車は、あの空の状態ですと、何も乗っかっていない状態ですとね、本当に申し分ないんですが、まあ、やや劣るぐらいであれなんですけど、まあ、こんな感じです。それでイモンの台車の細かいところをつけて、ディテールをつけていきます。このね、梁がかなり、ここの梁ですね、台車のところの梁、これがかなりギリギリなもんですから、あのショートする恐れがありますので、まあちょっとあれですが、かっこ悪いかも、かっこ悪いですが、ビニールテープ貼ってあります。これでショートはしないでしょう。台車を、車輪を外して、それでこのブレーキ関係のパーツですね、これをブレーキシューあらかじめ組み立てでつけてありますが、これをつけていきます。このままじゃつかないか、外さないといけませんね。こちらのマニ34の、メーカーさんの台車はこのようになんか斜めにですね、ネジを斜めにこうネジをこう操作するというか、これを非常に嫌っておりまして、ネジを斜めにこうやらなくてもいいように、垂直にネジを当てるだけで、当てて回すだけで分解ができるように、いろいろ工夫がなされております。ですからね、あとバネも効いております。ですからこの台車ぜひ使いたかったんですが、まあ私の腕がねそこまで至っていないのでしょう。ですからスパッと諦めてイモンの台車を使います。これでくっつけて、でまたこれは何でつければいいかな、軟質プラですね。軟質プラとこれだから、と色が変わってしまいました。はい、これでもつけておきましょうかね。これは、通販で買ったミグだったかなの接着剤です。多分これでつくんじゃないでしょうか。ここは電気の通り道でもありますので、慎重に、あまり広がりすぎないようにしておきます。今こんな感じでつけてしばらく置いておきます。こんな感じで良いでしょう、ね。はい、これでしばらく放置しておきます。ど
うでしょう、ブレーキ関係の音が奥まっていい感じじゃないでしょうか。これで乾くまで待ちます。台車のブレーキ部分、接着ができたと思いますので、組み付けていきます。一般的な16番あるいは HO の台車というのはこのようにネジをこう斜めの加減で回す必要があるということで、ちょっとやりにくい部分がありますよね。はい、こんな感じで、こうそうか、これは磁石でつかないのか。だから、こういう感じでこう、どの角度がいいでしょうか。まあ、こんな感じで斜めにね、ネジを回す必要がある。それを嫌ってこちらのビスタベーゼの台車では、そういうことを排した素晴らしい設計だと思います。ただ私の腕ではキルキルするのを解消できなかったので、イモンの台車にあっさりと諦めてイモンの台車に乗り換えと、安定のイモンの台車と。でもね、素晴らしい。でもこの、ディテールも、まあ、十分だと思いますね。何よりその組み立てたのは私ではないと言いますか、なんというか安定した走行がほぼ約束されておりますので、まあはい、イモンの台車が使えるものであれば、まあ、私の場合はですね使った方がいいんじゃないかなと思うわけでございます。こんな風にこれで塗装をしていけばかなりねいい感じになると思います、ね、精密感も十分にあると思いますし、あとははい HO87/12mm ですから狂気感、ね、狂気感たっぷりですね。台車が両方とも組み上がりましたので、車体に組み付けていきます。これにはイモンの、ね、ボルスターを使っていきたいと思います。こんな風な感じで開けちゃってね、大雑把ですね、やることがね。これを使ってまいります。まずはこれは段付きナット段付きネジの代わりになるものですね。これを通して、はい、で台車に通すと、十分な、内田百賢先生は何とおっしゃってたんですかね。汽車のそのバウンドを申し分ないと、そういうふうにおっしゃってたかと思いませんが、本当に、おっしゃってたと思いますが、本当に申し分のないバウンドですね。ここはちょっと後でビニールテープを少し改造した方がいいかもしれません。ここのこれね、前後違うんですよね。違う大きさのこのように違う直径のワッシャーを中間に挟むことによって仮想三点支持を実現するというものです。ですからこれをこのようにいつもこうやってこれね、どうやって組み付けるのが一番いいのかなと迷うところではあるんですが、こんな感じで通していきます。
そうしますと、このネジは十分な長さがあります。でこちら側はどうなるかと言いますと、これがないとどうしようもないですね。ちょっと一旦ここに置いておきましょう。絶縁用のねワッシャーがありますね。これ絶縁用のワッシャー、これがないとショートしますね。とても大切なパーツでございます。絶縁用のワッシャー、こいかも静電気でくっついちゃった。静電気、そうだそうだ、おっさん何を言ってるんでしょうね。はい、こんな感じで、あーとかね、ギャーとか、そのなんというか、あーとかギャーとかですね、あとは指示代名詞が多かったりして、本当ボケ取るのかと思いますが、あ、すいません。でこれがあの終電用のラグですね。これを中間に挟んで、もちろんここはねちゃんと絶縁していきますよ。まあ、今回はまあ仮の組み付けなので、終電のラグは省いておきましょう。それで終電のラグをつけたら、六角のナットをこうやってね通していくわけですね。これで良いでしょう。でイモンの、台車のボルスターのいいところは、これネジが十字ネジを使えるってところですね。そこもいいところですね。はい、これで十分ね。こんな感じで反対側も同様に組み付けていきます。車体への組み付けが終わりましたので、続いて緊張の通電試験、これでショートしないかどうか試験していきたいと思います。リレーラーを使って車乗せます。転がらないなと思ったら脱線していただきます。ではこのまんま、まず、これでですねスイッチを入れていきたいと思います。スイッチが入りました。大丈夫のようですね。はい、特に問題ないようです。問題なく、はい、転がっています。一旦スイッチを、こちらですね、オフに、ちょっと指の感覚が、はい、スイッチを切りまして、車体を、今度は車体を乗せた状態で通電試験を行っていきます。ぴったりとした設計ですね。ほとんど余裕がない、そういう設計になっているようです。ぴったりと合いま す、ね、素晴らしい。車体を乗せるとこういう感じです。こういう感じになります。この状態でリレーラーを使って乗せます。それで、まだスイッチが入っておりませんので、失礼、
あららら、外れちゃった。横着をしてはいけませんね。はい、もう一度組み戻します。ただネジで止めてないのでね、ちょっとバラッとなりますけど、はい、こんな感じでしょうか。 OK。 で、曲線を確認して、もう一度乗せます。そうしましたらスイッチを入れます。スイッチが入りました。うん、大丈夫、ショートしませんね。これで快適な運転ができそうな感じがいたします。じゃあ、よかったです。まあ、意地悪的な試験、こうやってぐるぐる揺らしてショート、うん、しませんね。当たり前ですよね、ビニールテープ貼ってますからね、何しろね、うん、バッチリだと思う。おお、転がりもこれ素晴らしい、さすが鬼のような転がりを見せる日本製会社、すごいですね。スイッチを切っておきます。はい、こんな感じです。それでこちらの車掌室、車掌車で気がかり見ますと、ね、ちょっと台車に光を当てたい、あ、こんな感じ、やはり、ね、狂気感が出ていると思います。それで逆の荷物室側、現金部屋側、デッキというかね、扉も何にもありません。異様な感じがまた魅力です。はい、今回は以上のように、台車をスパッと純正台車をスパッと諦めて、安定の異門製の台車に振り返っていきました。次回は何をしましょうかね。ラグをハンダ付けして通電、いよいよ、まあ、本当の通電試験、これでね、電気が導かれているのかどうか試験をしていきたいと思います。それでは本日もありがとうございました。ごきげんよう。